地域で協力して行う名物行事です。青森市の浪岡高校で毎年恒例の空き缶壁画が完成しました。体育館にずらりと並ぶ空き缶。浪岡高校では空き缶で壁画を作る取り組みを毎年行っていて、今年で35回目です。全校生徒64人が体育館に集まりますが、外はあいにくの雨。開始時間を遅らせて作業が始まりました。ブルーシートに縦70個、横20列の空き缶の束を乗せていきます。笑顔で運んでいく一方で、さらに最大の難所が。これにぶつけないように、おまわり、おまわり、おまわりしよう、おまわり、もしおまわり、缶が潰れないよう気を配りながら大回りで2階に向かいます。外に運び出す頃には雨も止み、いよいよ最後の作業です。最後は缶を引っ張り上げる作業です。デザインを担当した一人、坂本くんを中心に引っ張り上げます。せーの、それ、せーの、それ。手際よく次々と吊るしていき、雨による作業の遅れを取り戻していきます。作業開始からおよそ1時間、15束のうち最後の1束を吊るすと、縦9メートル、横21メートルの壁画が完成し、市の観光イメージキャラクターホタテンと県産品 PR キャラクター決め手くんが姿を現しました。地域の人たちの協力で集めた2万1000個の空き缶で作り上げた作品に、生徒たちも満足げな表情を浮かべていました。浪岡高校だけではなく、浪岡地域全体で空き缶壁画を作れることは、高校だけではなく、地域の活動となっているので、完成した空き缶壁画をぜひ見に来てほしいです。縦横制限があるので、やっぱりホタテンと決め手くんのバランスを描くところが難しくて、そこが難しいところでしたけど、うまく空き缶壁ができたので良かったと思います。展示は来月5日までで、午後6時から午後8時までの間はライトアップも行われます。